マーミーチャンネルみーちゃんです。なです。はい、今日はね、風船と小麦粉を使って小麦粉スクイーズを作りたいと思います。材料は簡単。風船と小麦粉をペットボトルに入れて用意します。それでは行ってみよう。まず風船膨らまします。膨らませます。遊んでるでしょ。あんまり膨らまさなくていい。もうそのぐらいで。どうやって空気が出ないように手で指で押さえながらそこを膨らまして差し込んで空気抜けないように。じゃあね、ここペットボトルの飲み口のところに風船を出すのはママがやります。はい。で揺らすの。トントントンって。利き口がトントントンって。これシェイク。小麦粉は入れるのは少なめ。少なめがいいの。あ、そうだね。少なめがいいかも。こんぐらい？いろいろ作ってみよう。じゃあ最初少なめでいってみようか。うん。シェイシェイシェイクシェイクシェイ。シェイク。オッケー。できた。はい、じゃあこれでね。完成。違うよ。空気抜く。少しずつね、少しずつ抜かない。粉が出ちゃうから。ゆっくりでいい。ああ、勢いよく抜いて。ブーブークッションじゃないんだから。抜けた？いい感じ？まずはしっかり抜いてね。口の中粉まみれな。スカートこのまま。さっきより気持ちいい？わかんない。あ、でもさっきよりいい感じ。硬いスクイーズと柔らかいスクイーズ。これね、粉をいっぱい入れたスクイーズは硬くなった。硬い、グニグニね。硬い、グニグニ。で、粉を少なめに入れたのはグニュッグニュって。お、いいねいいねいいね。じゃあ、ママ作ってみよここがちぎれる。う。ダイエットにいいんだって。何？小顔？風船ダイエッ小顔？ト。お腹と小顔。風船女子にはいいかも。キモいって文字が浮かんでる。女子にはいいと思う。これで笑っちゃって膨らませらんないじゃん。危な。小麦粉蓋開いてるのを忘れなく。次は入れすぎスライムスクイーズ。
じゃあはい。シェイクシェイク。シェイクシェイク。これはダメ。いいよ。トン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 。力技だ。今度はいっぱい入れるの？うん。これよりもいっぱい。本当に。盛大にこぼしたね。下の方でバレずに。そういう意味。ママからは見えてるよ。カメラマあるンさん。散らかさない。やめて。やめて。一番少なくなった。あ、こぼしてなんかないよ。これで肌白くなるかも。一時的にね。お化粧と同じだね。落とすまで。なんかいましたか？なんかしおれた風船。しおれた風船ができました。これどんだけ入れたのママ？結構入れた。はい、次。やってそれ。これよりもたくさん入れて。今ママがこっち側で作ってます。はい。こんなたくさん入れます。ドンドン。さっきあんな大きく作ったのがこんなに小さくなって見て。穴開いたの？穴開いてない。100万円パンって言わないでやめてよ。怖いよ。いやー絶対やる気だ。どう？巨大だよ。まだペットボトルの中の粉がもうないんだけど、空っぽになっちゃったペットボトル。まだあるよ。どこに？なんかない。じゃあ最後ね、1個緑作って終わりにしようと思います。はい。もう1個作りたい？大丈夫？顔の筋肉的に大丈夫って言ってる。ちょっと無理なんでしょもう。顔の筋肉的に。顔の筋肉が、ミュは全然いけるんだよ。顔の筋肉がもうやめてくれって騒いでるの。ミュは全然できる。じゃあやろうか。でも顔の筋肉がやめてくれって騒いでるから、ミュ優しいからやめてあげるの。どのくらいでもいいよ。どのくらいがちょっとね、ちゃんと押さないと抜けるよ。黄色とこの紫の中間ぐらいに入れてごらん。黄色と紫？中間ぐらい。オレンジは簡単でしょ。
1,2,3,4位だよ。全部。ああ、入れたね。はい、じゃあできました。いろいろね、いろんな粉の量で作ってみました。はい。どれが一番無事？ママね、緑が一番いいな。緑。ちょうどね、風船の良さと粉の気持ちよさとちょうどぴったり合うのが緑かな。入れすぎ、これ入れすぎず少なすぎず。入れすぎ。それ緑じゃ紫とオレンジがいっぱい入れたの。入れすぎすくいで、ピンクと黄色が少なすぎ。で、緑がその中間を作ったらちょうどね、よくね、気持ちよくポニって伸びるし。スクイーズになったじゃん。石になった。石になった。カラフルな石になりました。これはスクイーズ、これもスクイーズ、これはただの風船、これはただの黄色。これが中間の一番いいやつ。いいやつだね。やっぱ中くらいちょうどよく入れるのがあれだね。ポイントだね。全部見るところが見えるんだ。はい、今日は風船と小麦粉を使ってスクイーズを作ってみました。結構ね、ちゃんとしたスクイーズになったよね。これにね、目をつけたり頭、髪の毛を毛糸でつけたりしてお人形にしても可愛いので、今日はそこまでやらないけどまたいつかね、やりたいと思います。はい。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。この動画が良かったらチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。次の動画の